どうもこんにちは、漫画家のカッピーです。左利きのエレンを書いております。先ほどあのプレスリリースも出たんですけど、左利きのエレン原作版の方でも登場した、カメラという、飲食店が、オープンしました。で、カメラどういうお店かっていうと、最高のウーロンハイと、最高の、シューマイが食べれるという、あの最高に素敵なお店になってます。で、もともとあの三茶にあのフレンチのお店のリゴレっていうお店があって、あのすごいあの美味しくて、あのミシュランのピルグルマン、ちょっとこやば、声に出すとマジで分かんない、ピルグルマン何でしたっけ、ミシュランの中の、安くて美味しい最高のお店っていう、なんかそのカテゴリーがあって、それをあの受賞されてるあのリゴレってお店があって、そちらの、亀谷剛さんっていうシェフが、新たにオープンしたお店です。で、あの、アントレース、あの、主にあの、クリエイティブディレクターの小野さんが、あの、その新しいカメラってお店に関わらせていただいて、関係値ベースで言うと、平たく言うと、もうアントレースの社員が、社食のようにもう日々通ってる、まあ、行けてるお店という感じでございます。まあ、講師ともに通わせていただいているというお店です。で、そちらで、あのまたこれもね、そのですね、アントレースで作らせていただいた、あの薄張りのグラス、ウーロンハイが最高に美味しく飲めるぞっていう、まあ見たことないこのユニークな形の、あの薄張りグラスなんですけど、薄張りグラスはあの聖徳ガラスさんがあの作られてるスペシャルなグラスです。で、こちらは、アントレースのウェブサイトで、あの、先日、数量限定で発売したんですけど、まあ、そちらはちょっと一瞬で売り切れてしまったんですが、それでちょっと、手に入らなかった人が多かったので、あの、こちらのカメラという、その新しくできた渋谷百軒棚のお店でも、数量限定ではありますが、販売いたします。シューマイ食べるために寄っていただいて、もし、グラスと出会えたら、よかったら買ってください。はい。ちょっとね、過去一でちょっと忙しい日々がちょっと2、3ヶ月ぐらい続いてるんですけど、スピリッツの方で始まったあの15分の少女たちという、アイドルとアイドルをプロデュースする大人たちの、まあ、お仕事漫画、アイドルお仕事漫画、やってます。で、そちらももうずーっと打ち合わせして、もう、ネームもめっちゃ直したり、もう、これはね、まあ普通にめっちゃ面白いんで、ぜひ読んでほしいんですけど、どれくらい自信があるかというと、私の漫画を一切読んでなかった奥さんが、毎週欠かさず読んでます。まあ、そうっすね、その新連載一本と、リメイク版の連載と、原作版の連載と、スピンオフのカオスの連載と、あとまだ世に出てない漫画と、広告案件と、株式会社アントレースと、AK5 の動画なんで、ちょっと前置きが多くなっちゃったんですけど、今から AK5 で作ってる、ニットと、ニット完成したらしいです。受け取ってきます。で、あと、ロンティーですね。あの、レイヤードロンティー。サンプルが上がったというので、そちらも合わせて見たいと思います。すみません、忙しいと言いたくて動画を回したというぐらい、なんか誰かに聞いてほしいと思って、忙しいというのを、YouTube で発信しました。はい。まあその独立してから結構幸いなことに、そのまあ連載もお仕事も途切れることなくやらせていただいて、まあ仕事があるのは大変ありがたいことだなと、思って、喜んでやらせていただいてるんですけども、結構その、なんだろうな、その種類が多い仕事の種類が増えたからちょっと忙しいのかなっていう気がして、なんだろうな、結構、なんか、左利きのエレンこれまで連載してて、なんかそのいろんな番外編とかスピンオフとか広告連載とか、合わせてその左利きのエレンだけでなんかその、1週間で100ページ書くとかもあったんですけど、それはなんかまあ大変だったけど、なんかやること1個なんで、その1個が重いっていうだけなんで、そんなに気にならなかったんだけど、なんかやることたくさんあって、使う脳みそ違うのがいろいろあって、
それをこう合間縫ってこうやっていくっていうのをやるのってやっぱちょっと大変だなと思って、だから広告代理店ってね、その広告代理店時代を思い出したんですけど、いろんな案件やってるから、いろんな種類の案件、いろんな媒体の案件やってるんで、なんかあの頃ちょっと最近思い出しました。やっぱり広告代理店の時の方が忙しかったなーって未だに思うんですけど、やっぱりなんかやることの種類が多かったからかなってちょっと思ってます。なのでなんか忙しくてパンクしがちな人はもしかしたら一個の仕事に絞るとなんか能力発揮するかもなとか思ったりしてます。何の話かよくわかんないですけど、まあでもなんかまあ忙しいけど、そのこういう今日みたいな AK5 のニット完成したよとか、なんかあの実物見れるよとか、カメラオープンしたよとか、薄ありグラス、あこれ薄あのカメラでも使われてる、使われてます、なんかそういうね、あの仕事が世に出るとやっぱりやってよかったなっていう気はするで、まあね、もう今年も残りわずかなんで、まあ今年は頑張ろうかなと思います。来年は結構休もうと思ってます。はい、っていう感じでちょっと AK5 のニットをこれから見に行きたいと思います。行ってきます。できました。ロンティーレイヤードやってんすね、ここが。はい、やば、めっちゃかっこいい。これちょっと着ないと分かんないと思うんで、あの着てみます。めっちゃめっちゃいい。やっぱいいっすね、このでかいでかい感じが。いいっすよね。ちょっと下黒着ちゃったんで若干分かんない、分かりづらいかもしれないけど、この辺で、でロゴがここにシュッとあるという。そうです、めちゃくちゃいいじゃないですか。これでね、これが1枚になってんすよね、これくっついてて、はい、めちゃくちゃいいっすね。よかったです。最高で、ちょっと今あの話してここネックがちょっと、ね、そうですね、ちょっと緩かったですね、ちょっと緩かったから、はい、キュッとはい、上げます。はい、あとそこだけですね。そうですね、こういうのを見るたびにサンプルチェックをするという。これマジでいいっすね、これ。あので前回の AK5 の T シャツより確かにこの生地が柔らかいんで、はい、すごい着やすくて、はい、このレイヤードが綺麗ですね。はい、めっちゃいいっす。よかったっす。これこれだから、これと白ですよね。そうです、そうです、はい、2色です。やば、袖もちょっと長めにあえて作ってて、ちょっとダルーンとした感じで着れる感じが、うん、めちゃくちゃ可愛いこれ。いいなぁ、これはもうだからオーバーサイズ推奨ですね。そうですね、うん、これが一番大きいやつですよね。はい、L サイズです。はい、僕がまあ176で本当大きいんで、まあ体型は別になんかそんなに気にせず、まあちょっと小柄な男性とか女性はまあサイズ下げてもいいかなっていう、 M と L なんで M でいいかなって感じです。よかったです。最高。そのロゴバランスもね、やっぱそこいいっすよね。いいっすね、やっぱここよかったな、うん、AK5 ならではの場所、うん、これがニットの完成版。はい、油性のプリントが入ったので、これで洗っても落ちない。あ、めっちゃいい。はい、プリントになります。高級感ある、めっちゃいいっすね。はい、でさっきのロンティーはあのまあ生地もいいし、あのなんか結構ハイファッションの雰囲気もあるんだけど、割とやんちゃっぽい感じもして、でこれは もっと上品な感じもしますよね。そうですね、私大人だしみたいな人はこっちをぜひ狙ってもらえると。このロゴ良かった、ここいいっすね、控えめ で、はい、すげえおしゃれ、うん、チラッと見えるし、うん、主張しすぎないけどちゃんと見えてるから、うん、すげえいいバランスだ、はい、ちょっとねオーバーサイズのセットっぽい雰囲気でニット。ちなみにこれ同時に発売とかの方がいいってこととかあったりするんですか。どうだろう、そんなに変わんないんですよ、あの量産の上がりが。そっか、同時にします。同時の方がいいかもしれないですね。なんか同時にわざわざ、はい、2回来てもらうことになっちゃいますもんね、うん、試着したいって人結構いると思うので、はい、こちら二度手間になると申し訳ないので、はい、ちょっとずらすと多分そのニットの時にはもうロンティー売れちゃってるみたいなことになりかねないんで、同時の方がいいかもしれないですね。わかりました、親切かもしれない。あのもうあとは僕あのツイートするだけが仕事なんで、はい、洋服に関してはもう全てもうアクスさんのセンスでもう完璧にしていただいたんで、はい、あとは
だから、ね、あのこの前の動画で話したみたいに、その今回はその劇中に出てきてた新月を具現化じゃなくて、あのその一回具現化した新月をもとに新たにこう生まれた洋服なんで、今度は逆にキャッチボールみたいな感じで、あのこれを漫画に出します。あ、マジですか。頑張ってあの間に合わせます。だからこれのあのまつわるちょっとした物語みたいなのをなんか書きたいなと思ってます。へえ。なのであのちょっとそういう新しい試みというか、普通ね、あの漫画から漫画とアパレルって言ったら漫画がアパレルになるんだけど、アパレルがまた漫画になってみたいな感じで、おー、新しい。でうまくいったらまた今度はここからみたいな、いろいろねやっていきたい。ちょっと頑張ります。はい。なのでちょっとまた盛り上げていきましょう。楽しみです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、はい、はい、じゃあ発売楽しみにしててください。ありがとうございます。